私は日本を非常に大切にしますけれども、それが世界の中でその世界をもっと大きく見た場合に、その世界観というのをもっと宇宙観まで広げた場合に、こういったその私たちの存在というものの、その貴重さ、命の貴重さという、それから文化の、歩み、歴史のこと、いろんなことが始まってきて、でその中でアーティストが自分をどういうふうにして位置づけるか、作品をどういうふうにして築き上げるかっていう、そういう中での努力はあったと思います。今でもその歩み続けている努力です。そのヨーロッパの端で生活したっていうことはとても大きい背景なんです、私の場合で。80年代にそのスイス、そしてドイツに来た時に、非常に私は無邪気だったと思うんです。それをずっと保ちたいと思ってます。でその中でそういった心がけをしながらも、アートの世界の中で自分の世界を築くということの厳しさ、でそれは80年代からもう非常に身に染みて経験していることです。で私の場合はやっぱりその感情だけではなくて、情緒、あるいはその背景にあるポエシー、そういったものを保ちながら、やはり何かのそのビジュアルな世界を築く場合に、一つの態度っていうかアティチュードが必要になってくる。仕事をどうやって仕事をするかというよりも、その仕事をどうやって続けていくか、意味のある意味でその意味を保ちながらどうやって仕事を続けていくか、でその中で続けていく中で、ね、ただその新しいものを求めるんじゃなくて、一つのオーガニズムの中で外とこう意識しながら何かがクリエイトされるという、でそれも一つのフォーマリスティックに見た場合に一つの進歩があるという、でも進歩というのはこの A から B に移っていって、それが上に上がってるとか下にとか、そういう意味ではない一つの心の状態であるという。でその内向性を大事にしながらも外をカチッと意識していくという。だからそのヨーロッパで起こったことで、その頃の80年代の終わりにその西と東が溶け込むような非常な政治的なイベントがあったという。私はなんか不思議なことにいつもそういう場にいるんですよ。で70年代は、60年代から始めると学生時代でしょ。で日本が非常にもう格闘の時代であった。でその後70年代の半ばにスペインに渡った時、そこでフランコが死んで、いわゆるそのディクテーターシップが終わって、デモクラシーが始まろうとして、その真ん中にいたって。次はそのスイスに行って、で80年代はスイスのその初めてね、改革があったんですよ。で若者の改革っていう、いわゆるそのレボリューション的な、私もその中にいたわけです。でその後ドイツに渡って、で88から89年、その頃からその本当に東と西がアンバランスになって、でこの壁がバーッと崩れていくという、そういうその中にもいたっていう。だから考えれば非常にどう言ったらいいのかな、いろんなそのるつぼの中に、歴史のそういった変更のるつぼの中にいたっていう。ただその不思議なことに、そうやって日本を離れながらもずっと日本を意識していたっていうことは実際にあって、でそういったことがその個人的な要素でね、例えば最初は父の死、そして次に母の死、そういったことと交わって、で次が東北の災害で、いろんなことがやはり日本とつながっている。
やはり大事だったのは、あの頃80年代の終わりに、私は80年代はもうすごく世界を意識してたから、あの日本を去らないといけない、日本をあの出て出国して、そしてしか女性としてアーティストとして道を築けないっていうふうな、そういう覚悟があったんですよね。今から考えるとちょっと悲惨ですけどね。でそういう背景の中で、だからあのやはり自分の作品の中に じわじわと出てくると思うんですよ。私はフェミニスト、いわゆるこういった旗を掲げるようなフェミニストではないけれども、私の生き方はどのフェミニストよりはフェミニストだと思うんですけど、でも自分はそうだとは言わない、言いたくない。やはり自由っていうことはそういうことからも自由であるわけだと。私の若者の時代は変にこう西洋に迎合したりとか、あるいはあの対抗したりとか、非常に複雑な時代だったんです。だから60年代っていうのは、まあ、学生のね、あの時代、あれなんて言うんだろう、学生運動、学生運動で、その中に私は入りながらもしらけてたという。だからなんていうのかな、反抗からものは作れないと。でだったらその日本がその戦争、私は思うには日本の戦後は終わってないと思うんですよ。でそのいわゆるその平和っていうのは非常に大事だけれども、あの頃の傷とか、そう、その太平洋戦争の傷っていうのはいろんな意味でまだ残ってる。でそれを抱えながらも私たちはやっぱりその人類の愛だとか平和だとかいうものに非常に希望欲しいっていうか、希望を一つの人間の責任としてあると思うんですけど、じゃあそれをアーティストとしてどういうふうにあの生きるかっていう、その場合やはりその一つのモラリストっていうものだけではないっていうのは、あの芸術と道徳って非常に難しいと思うんですよ。いわゆる私たちは道徳者じゃない、教育者でもない。でもそういったその人類の重荷っていうのを引っ張って、自分の深いドロドロしたものを引っ張って、それを中に見て、ああ恐ろしいと思いながらも、それにその中を見つめていくという、そういう勇気っていうか、でそれが私の仕事の原動だと思うんです。手で仕事をする場合は体で仕事をしてるわけですよね。で体で仕事をするということは頭もある。やはりその思考と、そして体と、その融合が手を通じて仕事の原動になるという。ですからただの手仕事っていうふうにすると非常に誤解が出てくる。いわゆる工芸ではない。やはりその一つ微妙にやっぱりそのアートの世界の違いというのは、ただ美しいものを制作するっていうものではない。ただその手っていうもののそのオーガンの一つの大事なところっていうのがその融合性であるという。でそこを非常に貴重にしながら何かを作っていくだけではなくて、何かが生まれるという。でそういう母体性を、ね、私たちが持つのが大事だと私は思うんです。だから物質を拒否するのではない。だから物っていうものを作る場合にそれが生まれてくるという、その生まれてくることと作るということのその意思の両方がつながったところに何かができるという、その緊張は私はすごく大事だと思うんです。でまあ、どういうことかというと、
一つのコンセプトがあって、でそれを発注して作ると思考通りになってしまう。でそうではないことの自由っていうのは、例えばそのペインティングだとか彫刻だとか、いわゆるクラシックに見えるけれども、絶対にその存在性を失わないメディアであると思うんです。本当の意味での自己との格闘、でそれを通じないと世界も分かんないと私は思うんですよ。だからそこにいつも帰ってきて見つめ直して、その中で自由を獲得していくという、それは本当に一生かかっても終わらないことだと思うので、私の場合は80年代はねドローイングの時代だったんですよ。どちらかというと最初はドローイングで自分を自由にする、そういうのが80年代、79から88年ぐらいまで非常に強かったと思うんです。でそのドローイングをどんどんもう何千枚も描いて、そしてそこからその一つのアーケオロギーをね、考古学的に自分の無意識の中に入っていく、で文化の無意識の中に入っていくという、そういったことをずっと続けて一つの私の世界の基礎を作ったと思うんです。で次の段階がやはりそのペインティングチャレンジするということは非常に難しかった。ペインティングというのはやっぱり自由の道だから、私たちはなかなか自由になれないんですよ。でその中でいろんなことがこう邪魔するわけです。でそれがペインティングで一番見られる、まだまだ至らない自分というのがはっきり分かる。でそれだからこそ私は続けるという。今まではその一つのエレメントを個別的にやってきたと思うんです。で80年代にそのドローイングの世界ではそういうのがもういろんなものがぐちゃぐちゃになりながらも物語性を持って、でそれがドローイングという形でまあとにかく即興的にできるという、そういうメディアであったので、80年代ではドローイングを通じて語るということができたと思うんです。で次の発展がやはりそれをレデュースして、一つ一つのエレメントをもっとはっきりと自分ながら伝えていって、一つのイメージが一つの内容であるという。でそれに私は20年間ぐらい後努力したつもりなんです。でその中で、まあ、少女であったり、子供であったり、あるいは動物であったり、あるいはそのヒブリッドの、でそういったものがこう一つの私の人生の中でこういろんな時代をエポックがあって、そこで一つの要素を作り上げてきたと思うんですけど、で最近になってやはりその、まあ、特にその2011年の後ですけど、何かが自分の中でも変化したっていう。でそこから非常に思うのはその自分のユニバースを作っていくという、それをいわゆるその製品作りではないという、それをはっきりと私は考えるんです。だからその一つの思考です。で哲学でもで、それをアートを通じてどういうふうにして大成していくかという、非常に野心的なものですけど、それに努力しています。なんか今の人たちってそういうペインティングなんかを見るような余裕を持ってる人少ないっていうんですよね。みんな動くものにこう釣られて、だからその映像がねアートの世界でも非常に入ってきてるっていうのは
やはりその街チエルなんかを気にしてる人って少ないじゃないかなって、でそれを見てほしいと思うんですよね。だから私の場合わざとこうザラザラザラっとしたねアイロンだとかなんかあの時代にちょっと反対してるようですけど、やはりそのアルカイックなね、本当にこの時間を超えたところにある何かっていうものに触れてほしい。だからああいった彫刻もそうし、で私は時代がこういうふうにいくからそれと一緒にトントンでいく必要は全然ないと思うんですよ。アーティストだからこそそれと全く逆を言ってもいいわけですよ。でもやっぱり意識してないとダメだと思う、今の時代はね。まあ空間を作る場合でもそのなるべくそこに人が入った時にあこれは何だろうっていうふうな感覚で見てほしいと思うんですけども、私はあんまりマニュプレートしたくないんですよ。だからわざとらしくねなんかこう隠したりとかこういういろんな、うん、まあだから見てくれる人は見てくれていいんじゃないですか、うん、やはり時間っていうのは誰かが入ってザザラッと入ってきてギャローにで何分いるからあの人見たっていうもんでもなくて、もしかしたら10年ぐらい後でね、ああの時なんか変なもの見たなっていうふうに思い出してもらってもいいかなって